味噌汁道中膝栗毛。すごい。すごい。すごい。はい、お願いします。今何分ですか？今10時半です。はい。じゃあ11時半ぐらいで、ね、はい、ちょっと早くなるかもしれない。はい。で、今から生地を作りますんでね、15分ぐらいかかります。その中にちょっと待っててください。はい、ありがとうございます。頑張って。でもこれとかいけんじゃない？なんかね、半輪っかみたいな。うん。ではピザは2枚焼く。2枚だと思うわよ。手でむしり出した。私ピーマン手でむしっちゃうタイプなの。いや、わかるよ。なんかバッバッってね。手でむしった方が早いな。トマト、ナイスピドーンって。ナイスピドーンってどうなんだろう。半分でもさ、トマト先切っちゃったらべしゃべしゃなるよ。そうね、こっちからからいいんじゃない。玉ねぎや、玉ねぎか。嫌がっとるやん、なんでなん。見守り班だから。私トマト切って、じゃあ最後トマト、トマトどういけばいいんだろうな。ナス好き。ナス好き、私も。美味しいよね。美味しいね。無言になる。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。もうなんかもうこれだけで美味しそうで、オートカピロンって。これにチーズかけて焼いたら完成で。イタリア出身2人は誰と誰？はい、イタリア出身。はい、はい、じゃあ、はい、じゃあその2人はね、ショートニング油がついてるんで、油を入れて全部取って並べてください。はい、じゃあちょっと最初だけ私やってみせるよ。はい、はい、ですよ。こうやって親指真ん中持ってきて、ぎゅーっとぺっちゃんこに押さえてちょっと引っ張って、はい、時計の11時5分の1に指を持ってきます。はい、11時5分。はい、じゃあお願いします。はい、ありがとうございます。まず真ん中で広げて11時5分。11時5分でいい。で、ずっと11時5分で広げていく。こういうことだよね。そういうことね。緊張するね。すごい、11時5分忠実に守ってる。緊張する、破けそうで緊張する。広がっていくたんびに怖くなっていく、うん、でもこういうとこ来ないと作んないよね。そうね、自分でピザ作ろうってね、あんまならないよね。なんか子供の頃、私の母が結構パン作りとかピザ作りとか一瞬ハマった時があって、やってたんだけど全然覚えてないわ。うちの親もパン教室行ってた。だからあんのかな、そういう時期があんのかも。パンを作りたい結構広げなきゃいけないね。ピザさ、ふわふわのやつとさ、パリパリのやつ、どっちが好き？パリパリ。どっちもどっちも、どっちもがいいです。どっちもがいいです。ピザ私すごく好きです。ユッキーってさ、意外とさ、うん、こう小学生が好きな食べ物好きです。それになんか、あの健康的なお茶とか飲んでそうとか言われるのに、うん、ジュースが好きっていう。甘いジュースが好き。フライドポテトとかハンバーガーとか、うん、好きだね。好き。なんか揚げ物あるともう やったね、ユッキーって思うの。そう、揚げ物が好きです。あ、いいじゃない、ね、どうにかなったよ。あ、いい感じ、良かった。あ、良かったです。じゃあソースを半分振ってください。じゃあ、なんちゃんね、自家製ソースを指つかんで舐めてごらん。いいですか、舐めてみよう。美味しい。絶対美味しいじゃん。わあ、めちゃめちゃ美味しいです。美味しいね。これでチーズ乗せたらもう最高だよ。ネギに合うね。ネギに合います。性格が出るの。はい。イタリア出身だから。うん、こだわりがやっぱり。イタリア育ち。私はイタリア出身の日本育ち。なるほど。私はバチバチ日本だからな。バチバチ見ようか。はい、どこ？バチ。豊洲です。あ、いいとこやん、豊洲は。私も舐めてみたい。うん。お舐めお舐め。美味しいわよ。もしかしてさ、これちょっと。うん。美味しい。自家製の味がする。さて。よし。行きますか。はい。はい。行きましょう。はい。どうしようかな。どうしようかね。まあ、こんなのサクサクいった方が。そうね、なんか迷ったら終わり。すごいデザイン性高くない？ユッキーんとこなんかすごいね、結婚式、結婚式踊るみたいな。ねえ、欲
それ乗っけてるだけだわ。食べりゃ一緒だからね。乗っけてるだけ。うん。食べりゃ一緒。料理が普段ね、ちょっとできないから、ね、こういう創作作業ってないよね、なかなか。そう。全然ベーコンこれだけしかないんだけど。あ、そう。いっぱい使う。あげるよ、あげるよ。はいはいはい。いい、大丈夫、大丈夫。野菜たっぷりピザにするわ。うん。まあみんなで食べるから。いや、なんか良さげ良さげ、絶対美味しいよ。こんもりがすごい美味しそう。もうすでに美味しそう。イエーイ。てかこんな野菜たっぷりのピザ普段食べれないから、すごいテンション上がる。できた。イエーイ。サーティーズエンジェル。うわすごい。よいしょ。寒くなってきたね。はい、美味しそうだよ。すごい。焼けてるよ。美味しそう。はい。わあ。はい。正面に立ちます。はい。で、ギャッと股を開きます。はい。この時に股を開かんでこうしとったり、それから足をこう前にやったりすると大変なことになりますね。軽く来たらも刺さります。はい。あとはトントンで割ります。膝だけ下げますね。はい。はいはい、ありがとうございます。ございます。ああ、重たい。いや、そんな重いってほどじゃないんだけど、うん、ここに行きたいね。うん、せ、あ、あ、ちょっと真ん中じゃない。ちょっと真ん中じゃないね。せーの。どんどん右に行っちゃう。ちょっと待って、ここら辺がいいな。あ、いいか、いいね。優しい。あ、ちゃんと息を見とかんと。はい。お、でっかい。でも今足したから多分。行きました、うん、割れた。でも真ん中に刺さってないな。むずい、真ん中がすごい。落ちた。音はいいんだけどね、なんか木こりみたいな音してて。私たち刀を持ってるからさ、いつもこう右足が前に行っちゃいがちなのかもしれない。おお、大きいのできたよ。お、あれだ。これはちょっと五郎の気持ちを、五郎さんの力を借りて。すいません、本当に頑張って五郎さん。あ、うまくないですか、私。おお、なんかこのさ、カッてこう巻きが炭になってカッてなるのが、やっぱ火の前あったかくていいわね。これ電子レンジの蓋なんだ。うんうん、なんか手作りらしいよ。へー、このあのお父さんの手作りの釜って言ってた ね。これも3分経ってない。あ、確かに。せーの。あ、ちょっと色ついてる。ちょっとなってたね。本当に見た。でも下にはなってなかった、まだ。まだ全ちょっと端の方が焦げてた、ね、うん。髪はもう髪は全然だったね。うん、髪は焦げてなかった。はい、少し今ちょっと色ついたなぐらい。あ、もういいじゃん。あ、もういいですか。おお、うわー、はい、いやー、ピザだ。オス、サーティーズエンジェル。わー、美味しそう。美味しそう。わー、いい匂い。絶対美味しいよ、ちょっと。やったって。めっちゃあったかい、しかも。完成しました。イエーイ。そう、ね、いい匂い。すごい美味しそう。わーい、いきます。あ、でもあ、いけるいける、切れる切れる。ここら辺なんかしっかり骨が、肩の骨が入ってて。手を合わせてください。いただきます。いただきます。じゃあマスクを取らせていただきます、はい。あれだれ、なんか給食の話したから給食のスタートみたいな。そう、そう、あえてそうしてみたわ、うん、イエーイ。いただきます。いただきます。
よいしょ。食べましょう。あの辺に箸じゃない、箸が。おいしい。手作りの味がするさっきのピザソースも手作りの味がするって言ってた。いただきます、うん、いただきます。あー落ちたけどいいや。うんうん、ナスがいい味を出しています。どうですか。すっごい美味しいです、うんうん、美味しい、うん、じゃあスープはサービスです。ありがとうございます。ありがとうございます。おいしい。うん、うん、なんかさ、前も魚の時に言ったけどさ、うん、自分たちで作ったのはなんか美味しいね、うん、美味しい。なんか食べてばっかだね美味しい、うん、最高の昼ご飯だよ、うん、こんな景色も良くて。本当だ、今日とっても天気いいし、うん、ちょうどいい。ちょっとこの真ん中の大きいのいただきます。うん、よいしょ、肉いただきます。あ、これどうも、どうも。どう、まずね、ペーパーが風で飛んで、美味しい、うん、やっぱりあのニンニクと塩コショウが林さんの言った通りにまんべんなくちゃんと中までいったの正解です。本当に美味しい、うん、鶏を食べたいと思います。はい、あ、これだ、食べていい。いいよ、おっか頑張ったから。これですね、ぼんじり、うん、この尻尾の部分いただきます。え、おいしい。え、いいなそれ1個しかないぼんじり、うん、おいしいわ。今まで食べたぼんじりの中で一番、うん、くらい美味しい。お肉やばいやろ。柔らかいです。昨日から準備しておったんや。ありがとうございます。いただきます。どう、足めっちゃジューシーだし、めっちゃ味しっかり染みてる。さっき食べたとことやっぱ違う味。全然違う。うん、そうなんだ。じゃあ私も足もらおう。うん、食べよう。うわーすごい、もう見た目から美味しそうじゃん。だってもうこれ売ってるじゃん。うん、売ってる。いただきます。これかぶりつき系だね。かぶりつき系です。うん、熱い、美味しい、うん、ちょっと私もあのこれをいただきますね。はい、うわ、美味しい大きい。あ、でもなんかすごい。大丈夫です。鶏皮ですか、それ。鶏皮ですか。あ、なんか大丈夫ですか。鶏皮と骨がついてるだけ。骨がちょっとついてるね。あ、かぶりついたらいただきます。うん、うん、美味しくない。美味しい、柔らかい美味しい、うん、怖い。え、でもほら普通にケンタッキー食べると思ったらいいじゃん、うん、一緒ねえだよ。あんまり食べないけど、そしたらなんか逆に手羽とかももの方が、うん、うんって無理怖い。で今日これ選んだいやもう怖い怖い言うから選びました、うん、ちょっとね、リアルを感じてしまう。え、でも魚いけたじゃん。すぐお尻からザクザク切ってたじゃん。いつかなんか豚か牛かやりたいな。え、そんな風に言うならさばくってこと。そう。でも私はそこまで来たらちょっともう無理、かなり大挑戦になるわ。楽しそう。食べきれんかったら持って帰れるように器あげるからね。 ありがとうございます。よかったです。持って帰ろうと思います。あ、本当、はい、じゃあ準備しましょうかね。ありがとうございます。サーティーズエンジェル、はい待って私も入れて、はい、じゃあこれはい、というわけでですね、ごめん、もう一回言ったらこのまとめたらいいかも。サーティーズ
エンジェル。はい、ということで、今日は奥阿蘇フルーツガーデンさんに、はい、来させていただきました。春から秋にかけてはいろんな種類のフルーツ狩りも楽しめるみたいで、もうね、ぜひ、ね、私たちもその時期になったらまた来たいと思います。また来たいです。でね、今日作った食べ物の余りはもうこうやってタッパーウェアとしてお持ち帰りもできるってことなので、帰ってね、みんなで美味しくいただこうと思います。はい、林さん、ありがとうございました。ありがとうございます。優しさが詰まってました。楽しかったです。エンジェルの皆さん、お疲れ様でした。あ、お疲れ様でした。エンジェルです。帰りましょう。はい、帰りましょう。楽しかったね。楽しかったよ。だってもう美味しいもん、これ見たら。